直澄のトラブルメーカー。皆さんトラブル、高橋直澄でございます。1週間のご無沙汰、いかがお過ごしでございますかね。さあ、ということで始まりましたトラブルメーカーでございますけども、いや今ね、スタジオの中と外でね、ブースの中と外で、ゴールデンウィークなんだね、もうね、世間様はねって話をちょろっと振ったんですけど、そしたら楽しい計画が誰もなくて、なんかそっか、我々は本当にもうね、ゴールデンウィーク全く関係なく、暦と関係なく休める時に休むっていう仕事をしてるもんで、またこのね、仲間同士で一緒にどっか行こうかなんてことはもうここ数年聞いたこともない、なんならご飯も行ったこともないっていうぐらいな状態なので、なんかあ、そっか、何にもないんだねって思って、こう一瞬暗くなったんでなんかないかなって思いつつ、始まりましたけども、私最近ですね、干し芋を自分で作ってみまして、さつまいもね、よく好きで5キロぐらい箱で買ってるんだけど、あれをね、炊飯器でやると簡単にふかし芋になるわけよ。で、それよくね、おやつ代わりにバクバク食ってるんだけど、これ干したら干し芋なんじゃないと思って干し芋にしたらですね、まあ美味しい干し芋が出来上がりまして、で、植木さんからはですね、植木キングはですね、カビ生えちゃうんじゃないもうっていう風に言われたんですけど、いや大丈夫だと思うなって言って、これも俺の賭けだったんだけど、扇風機で風ガー当てて、で窓辺に置いてちょっとお日様も当てつつっていうのやったらですね、なんとできましてですね、なんならちょっと乾きすぎてポリポリと硬い部分もあったりとかするぐらい乾きすぎまして、今度は半生で食べようなんてね、またいそいそと干し芋作って Facebook にあげたら、なんかやたら反応があったりとかしてね、あ、そっかそっか、みんな芋好きなのねって思ったりとかしておりましたけどもね、皆さん干し芋好きでしょうか。さあ、ということで行ってみましょう、今週のチョロ。はい、チョロタンですね。よくね、ルーティーンの後にチュールあげますって話をよくしておりましたけども、この間ね、ルーティーンの後にチョロチュールって言っても来なかったのよ。っていうのはね、寝てて、でよっぽど眠かったんだね、ピクッと動いて、こううわーってこう戦うように、うわーって頭を持ち上げて、でチュールって言ったんだけど、うんっていう、なんかうなずくような感じっていうか、はいはいって言ったら、まあまあコテッと寝たの。もう可愛い、もうそのね、眠気と戦う姿の可愛さったらないね。いやー、なんかね、で後で食べてねって言ってお皿に入れてくるんだけど、こういうのよくあるのよ、可愛いことがね、本当にね、猫飼ってる皆さん分かるんじゃないでしょうか。ということで、1050回目の高橋直澄のトラブルメーカー、今週も元気にいってみよう。まずは普通のお便りご紹介していきたいと思いますけども、今週もですね、たくさんお便りいただきましてありがとうございます。カードも届いてたんですけどもね、カードは来週紹介しようかなと思いますよ。まずはですね、こちらですね、神奈川県のトラブルネーム、ゆめこからいただいております。久々にメールしましたってことで、はい、お久しぶりですね。遅ればせながら20色遊び発売、本当におめでとうございます。トラメカや YouTube で流れる曲たちに大興奮しながら、5月29日を楽しみに生きています。そして6月2日リアルイベントの開催も本当に本当にありがとうございます。仕事の日だったのですが、そんなこと知らんで、速攻休みをもぎ取りました。記念品も素敵すぎて今からとても楽しみです。いつも会える機会、ワクワクする企画を考えてくださり本当にありがとうございますっていただいてますね。他にはですね、岩手県のなおままですね。なおにトラボで、はい、トラボ、初めて番組のお便り出します。いらっしゃいませませ、よろしくお願いしますね。二次優発売おめでとうございます。ありがとうございます。私は子供の保育園帰りになおにの二次優予約しました。ありがとうございます。そして二次優発売日がちょうど私の結婚10年目です。あら、おめでとうございます。すごいね、一区切りですね。なんかごちそうでも作るのかしらね。え、いい日になりますようにね。子供の入学準備をしながらナオニーの二次優聞きたいですということでね、イラスト送りますということで、イラストもいただいてました。トラボーって書いてる僕ですね。あら、こんなにイケメンでしょうか。ありがとうございますこういう風にシュッとなれるように頑張りたいなと思いますけど、さあ、そのですね、イベントのお知らせもありますけども、5月29日水曜日ですね、全国の CD ショップにて発売がねスタートするというですね、私の、ニューアルバム二次優色遊びでございますけども、
ね、各店舗にはいろいろ予約特典もありますけども、そんな中ですね、6月2日日曜日にはリアルイベントの記念品お渡し会ね、こちら開催することになりました。タワーレコード新宿店さんとですね、秋葉原にあります、新生堂が運営するエンタバ秋葉の2カ所で開催させていただきます。タワーレコード新宿店さんは13時から、記念品は57ミリサイズの缶バッジということで、ね、こちらがですね、沼津の千本浜で撮影した富士山と直住のツーショットみたいなね、そんな缶バッジでございます。そしてエンタバ秋葉さんはですね、19時から開催でございます。記念品はエンタバ秋葉オリジナルグラディチュードフォトカードということで、こちらもですね、沼津の小栗くんのね、おすすめスポットで撮影したグラディチュードのブックレットのところで、ね、撮った別ショットのね、カードになりますので、ぜひ楽しみにしててほしいなと思います。都合のつく方はですね、ぜひ遊びに来ていただきたいと思います。グラディチュードカードはですね、ホームページに上がってるやつにですね、これからメッセージを加えて、それから印刷していただくので、あれにメッセージが入りますよっていうことになりますからね、詳しくは高橋直美のホームページまたは SNS チェックしていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。さてさて、他のメールもご紹介しましょうね。こちらはですね、北区の前からいただいております。直くんトラボー、大トラボービーズログ6月号夏空のモノローグインタビュー記事拝見しました。ありがとうございます。お店に並ぶ表紙に直くんの名前を見つけただけで、テンションが上がりましたが、インタビューだけでなく直くんのお写真もあってめっちゃ嬉しくなりました。紙っていいな確かにね、このご時世ついついね、デジタルで見ることも多いですけどもね、11年ぶりの新規ボイス収録、かなり緊張案件だったのでは。2017年イベント以来お会いしていないので、リアルイベントもとっても待ち遠しいですが、この夏久しぶりに加賀春くんに会えるのを楽しみにしてますということでね、お写真も添付してくれてますけど、ありがとうございます。結構デカデカと特集のように組んでいただいてたんですね。ありがとうございます。気になった方ね、ぜひね、店頭でね、雑誌手に取って見ていただきたいなというふうに思うんですけども、何せね、言ってくれてるように11年ぶりのボイスなんです。それでエピソードね、その11年前に撮っていたエピソードとエピソードの間に、そのなんていうのかな、その新しく撮った台本が挟まるわけよ、収録ボイスが。ってことはですよ、11年前の俺と、俺っていうか加賀春と、今やった新しい加賀春がこう同時に流れるわけよ、話の流れ上。そうすると声がお年を召してたらダメなわけですよ。加賀春くんでいいな、まあ、これがね、私ちょうど喉の調子があって言い始めてる頃だったので、まあヒヤヒヤしましてですね、加賀春になれるかなっていうのをスタッフさんに相談しまして、ちょっと時間もたっぷり、日にちもたっぷり取っていただいて、万が一ダメだったらまた後日やりましょうみたいな感じで、すごく気を使っていただきながら撮らせていただいたんですけど、それもあってですね、もう1日でっていうかね、その収録のね、初日でちゃんとですね、ノルマといいますか、こういただいた台本全部ですね、取り終えられまして、しかもですね、スタッフさんがこうみんなでこう拍手をしてくれるっていうですね、なんか感動的な、いやー加賀春でしたって言っていただいて、よかったと思いながらね、僕的にもですね、そのエピソードを読ませていただいてて、あ、うわー、なんかこれ嬉しいな、このシーンやれて嬉しいなっていうところだったんですよね。なんかより加賀春が好きになるっていうか、今までの台本も結構な量、分量を読んだので、まだね、ミリ集の方ももちろん楽しめますし、ね、気になって追っかけてくださってる方はですね、他のキャラクターもこのぐらいの分量あるんだったら、きっとまた最初からね、新鮮な気持ちでもしかしたら楽しめるし、よりキャラクターが楽しめるんじゃないかな、ね、深く感じられるんじゃないかな、なんていう風に思いましたんでね、夏空のモノローグ、こちらはですね、7月25日の発売予定になっておりましたね、夏空のモノローグアナザーメモリー、こちらが任天堂スイッチでしたっけ。スイッチね、やったことないな、どんななんだろうね、やったことないなんて言ってる場合じゃないよね、ちょっとやってみなさいよって話なんですけど、最近ねハードの方は追いかけられてなくてね、何せうち何やると思う、プレステの2だよ、やだやだやだこんな話したら怒られるかもしれないね。そうなんですよ、あとあれなんだよね、なんだっけ、プレステのなんだっけ、携帯 PSP、あれは買いました。はるかの4が出た時つってももうだいぶ前じゃんね、それ以外以来ずっと追いかけてないですね。いやいや、これはちょっと由々しき事態かもしれませんけども、なんかおすすめのゲームとかありましたら教えてください。
さあということで次のメールご紹介しましょう。先週ね誕生日でしたねということでダロイとかね、おめでとうメールもいただいておりましたけども、遅れてきたのがドサドサときましてですね、これは今週も触れねばならぬなということでですねお届けしましょう。あのテニスの王子様の丸井文太くんね、先週4月20日誕生日だったわけですけどもね、またメール来てたのでお届けしますね。こちらはですね、千葉県のお団子ホタル、4月20日は、丸井文太くんの誕生日おめでとうございますね。おめでとうだね。丸井くんはナオニーに出会ったきっかけのキャラクターで今でもとても大切で大好きです。去年6月にテニフェスがありましたが、今年は10月から新アニメ放送ですね。そうなんですよ、本当楽しみですよね。2001年10月のアニメ初回放送から23年経った今でも新作を見ることができて本当に嬉しいです、ね、これもね皆さんの応援のおかげですよね。ありがとうございます。そして願わくば好み先生、日本代表ジャージを着た丸井くんの公式試合が見たいです。かっこ切実、これは僕も見たいです。先生好みたきし先生聞いてますか私も見たく思いますよ。まあね、他のキャラクターもね魅力的ですから見たいのねいっぱいありますよね。これからも丸井くんとテニプリ応援しています。テニプリファイオー、あかっこ手塚部長はドイツかっこ敵だったって、そうなんですよね。丸井くんバースデーリリースしただろうリクエストしますということでね、12年経ってるんですねだろうからもってもいただいておりました、ありがとうございます。それで続きましてこちら兵庫県の立海ダブですね。文太くんお誕生日おめでとう、ね、アニメがコラボで、ゲットしたタペストリーを使った生誕祭用の撮影楽しかったです。これからも活躍する文ちゃん楽しみにしてますということで、ね、いただいております。ありがとう。あ、タペストリーとかグッズ並べてねお祝いしてくれて、みんなねいろいろねアイディアを出し合いながらね、あの X とか見てると本当にねあのキャラクターをね、コスプレをしてくれたりとか、あの絵を描いてくれたりとか、写真撮ってくれたりとかね、メッセージをくれたりとかね、あれを見てるだけでね、あー愛されてるんだな、いいなーって思いながらね見てますよ。皆さん本当にありがとうございますね。群馬県のアチョウもですね、テニプリフィスタ2023での丸井くんの歌声しくよろお声にうっとりさせていただきましたっていただいておりますね、ありがとうございます。さらにはですねこちらですね、千葉県の柴犬さくらからいただきました、ありがとうございます。私はテニプリが大好きで、中でも丸井文太くんにドハマりしちゃってます。あ素敵素敵。始まったきっかけは最初のキテレツとのダブルスの試合を見て完全に恋に落ちました。ふふふって書いてます。かっこいい試合でしたよねあれね。ちょっとね最初どういうことってなったぐらいね、ちょっとトリッキーなねあの演出でしたけどもね、うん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 。それからサイドバイサイドが直澄さん作曲で新垣さんが作詞したってのを知ってなおさら好きになり、毎日聞かないと気が済まなくなっています。寝る前は必ず聞いてから寝てます。あそうですか、ありがとうございます。文太のキャラと直澄さんの声がマッチしていて安眠効果抜群結構ハードな曲ですけど、あれで寝れるってすごいですね。文太と来て分来て分で来て分ね、文太と来てるつね、すごいですね。聞いててふと思ったのですが、2人のハモリがめっちゃ素敵で、この曲の収録は2人で一緒に歌って収録したのか、それとも別々に歌って収録したのか、どっちなんだろうって疑問に思いました。この曲を作った時のエピソード知りたいなって思いメールさせていただきましたってことでね。そうですか、あの曲作る時にあのなかなかこう打ち合わせをするっていうことがあんまりないことが多いんですけども、ダロイとそしてこのねサイドバイサイドはですね、実際にアレンジャーさんとか、まあねこの時は多分新垣くんと俺と松井さんとあと松岡さんだったかなとかと集まって飲んで、なんかね美味しいお魚を食べながらお話しして、ほとんど打ち合わせにならなかった記憶があるんですけど、でもね話したたのはその2人がこう並走してる感じがいいなとかいうのを僕が言ったらしくて、それを新垣くんが覚えてて、それでそれをこう歌詞にしてくれてね、で僕が先に曲を作ってそこにね歌詞を乗っけてくれたっていうね。新垣くんのサイドバイサイドってすごくいい言葉だよななんて思いながらねおりましたけども、確かね一緒には歌ってなくて、僕が先に、まあ、作曲したので、このなんていうのかな、歌い方とかそういうニュアンスのやつもあるでしょうからってことで、確かね確かですよ、僕が先にレコーディングさせていただいたはずだったと思います。その後ねテニフェスとかでね一緒に歌ったこともありまして、いやーなんかね入り込めるのよこの曲で、そのなかなかねそのなんだろうな
日が中と立海がね、こうなんかこうなんか寄り添うことなんてほとんどねストーリー上にはないんですけども、でもね部長のキテレツと文太がねこう一緒にステージの上でこうなんか歌ってるっていうね、こう僕の中で脳内変換するとこれまたすごい図だよなって思いながらね、あの感動しながら歌ってましたよ、ね、ということでね今日はですねその曲をお届けしたいと思います。丸井文太&キテ栄志郎でサイドバイサイド。お前には見えてる、何気にまとうプライド、紡がれる宝物、なくしてしまわぬように尊な火花散らそうぜ、もっともっと。お前には聞こえない勝利の眠る吐息が、静かに手を伸ばし離してしまわぬように、中途な牙で仕留めるのがもっと、ギリギリの距離でじっとじれてんだろう、張り詰めた糸を聞いて今気づこうぜ、ワンダーキャストル、一つと違う踏み出した世界のエフト点で並ぶ交わらぬ戦闘戦、心臓が飛び出す、走り出せ時間よ、答え求める、それならばサイバーサイ、欲しいのはそれだけ、守り勝つ誓いのある限り。高橋のおずみニューアルバム虹ゆういる遊び、5月29日いよいよ発売、嬉しい予約特典ついてます。なおず、言いたいことも言えないこんな世の中だけど、このコーナーは日々の生活で言いたくてもなかなか言えない、別に言うことでもないことをポイズン、言いたいことも言えないこんな世の中はに乗せてスカッとしようというコーナーでございます。新しいあの鬼塚さん見た？これの新しい曲ねえ、なんかあなんだろう、軽やかになった、なんかトゲが抜けた感じで大人になったなっていうバージョンでしたね。私はこっちの今流れてるやつなんか聞きなじみがあって、この重みがすごく好きです。いいよねこのこっちもバージョンもね。さあということでまずはですね、兵庫県のすずねからいただいたナオズン。この間の天体観測を聞き、言いたいことは言っておこうと思いました。皆さんにお聞かせするような大それた話ではありませんが、私にとっては一区切りかなと。この春で私がイベントやアライブ参加という形でのなおずみさんを応援するようになってから丸10年になりました。いのりくんでなおずみさんを知り、いのりくんのキャラソンでなおずみさんのファンになりましたが、根っからのインドアの人間でそれ以上のことは考えませんでした。そしてそうこうしているうちに、アニメやゲームなどやそのイベントなどはどんどん一般的になっていき、コスプレなども市民権を獲得、ネットで手軽にチケット買えちゃうし本当に楽しそう。いい年して若者文化に混ざっちゃっていいのかなとも思いましたが、今行かなかったら一生行けないと思いました。死ぬ前に一度体験しよう、そんな感じで足を踏み出しました。何せ何をどうしたらいいかもわからない。とりあえずなおずみさんを検索していたらツイッターとラジオをされているとのことで、そしてニューアルバム発売前とのこと、それがボイスランデブーとのことです。あーなるほどね、これは予約っていうのがベターかな、どこに行ったらいいのかな、わからなかったのでとりあえずアニメーターへ、そしたら握手券なるものがいただけました。まるきり初心者の私には謎なチケット、以降このチケットをめぐって必死の争奪戦になるなんて思いもしませんでした。ラッキーなことに同僚にもすんなり変わってもらって、握手会参加、そして沼にはまりました。来年は愉快な仲間たちとの出会いが始まって丸10年となります、といただきました。ありがとうございます。じゃあですね、せっかくそんなですね出会いの曲なので、ね、ボイスランデブー聞いていただこうと思います。では高橋なおずみでボイスランデブー。雨に煙る街並み、すたり並び、咲いた花は映る水鏡、ふと足を
実は今日スタジオに来る前にさ、今日ボイスランデブーかけよう春だしなみたいな感じで思ってたらこのエピソードいただいたんでね、思わずこのメールをご紹介しながらボイスランデブーをお届けしました。この曲作る時にさ、ファンクラブのイベントとかでさ、みんなで作ったりとかしたからね、思い出もひときわ濃いよねなんてね思い出しておりました。さてさて、次のナオズン、ちょっと風変わりのナオズンをお届けしましたけどもね、続いてのナオズンはですね、栃木県の柴上からいただいたナオズン。込み込みのスーパーの駐車場でちょうど出ようとしている車を見つけてラッキーと思い、その車を見送ってからハザードを出してバックで入ろうとしたら、どこからともなくやってきた年配の夫婦たちが乗った車に私の駐車予定地を奪われました。盗っ人ねと車に張り紙してやりたかったのですが、紙もペンもなくてできませんでした。なんでか私こういうこと多いんですよね。あら、かわいそうで、それは腹お立ちになったでしょうし、しかもね、年配の方だったら強くも言えないよね。しょうがないかって思うけど、でも止められなかったらそりゃあね、お察しします。しんどかったね。やり場のない怒りをぜひ直すんで吐き出していただいて、ご祈祷しておきましたんでね、スッとしていただけたらと思います。さあ、続きましてですね、兵庫県の花丸からいただいた直すん。大したことではありませんが、個人的に衝撃的な出来事があったので聞いていただきたくメールを送らせていただきます。寝ている間に暑くて服を脱いでしまったというお話はよく聞きますが、それを経験された皆様はどんな服を着ていたのでしょうか。 T シャツ、それとも T シャツなら、まだ想像できるんです。無意識のうちにグイッと引き上げてズボッて脱ぐ。ですが、なんと私は朝起きるとパジャマのボタンをすべて外し、前が全開の状態。全く記憶にございません。一つ一つボタンを外して、なぜ目が覚めなかったのか、なぜ記憶にないのか、これは私がやったのか、いや私以外ありえない、そもそも寝る前からだったのか、いやそれはさすがに気づくはずと、起き抜けの頭で大混乱でした。こんなことあるんですね。すごい格好になってたんですね。わかりますよ。僕もですね、僕もパジャマ着て寝てるんですよ、基本は。で、だいたい朝ないです。生まれたままの姿になってることが多いです、意外と。これからのシーズン結構あります、それ。暑くなってくると特にね。で、チョロがこう腕のところにこう腕枕して、その時に爪の痛さで、あ、痛いと思って起きると着てないっていう感じになるんですよね。普通はパジャマの上からこう爪なのであんまり痛くないんですけど、素肌に爪はさすがにこう目が覚めるっていうね、そんな感じでございます。まあそうですか、なんかそういう夢でも見てたんじゃないですかね。一個ずつ外されるようなそんな夢をね、いい夢ですね。あ、すいません、本当にこういうこと言ってると最近いろんな腹で訴えられますからね、気をつけたいと思い腹。さあ、続きましてですね、京都市のチャコからいただいたナオズン。教えてほしいことがあります。春は、私の春はどこへ行ったのでしょうか。3月末、これからだんだん暖かくなるんだろうなとワクワクしていたら、急に寒くなって桜の開花を遅らせたり、おかげで桜の妖精さんが爆誕したけど、私のことですね、桜の花背中に刺しましたよね、体調が落ち着かなかったり、そして今4月も半ばを過ぎ、さあこれからいよいよ春を満喫と思っていたら、暑い、日差しが強い、初夏の陽気って何？年々季節感が薄れてきている気がします。特に春と秋がない。
春になったら着るんやと楽しみにしていたおニューの服、出番がないまま季節が過ぎていきます、ね、本当にそうよねこれね。俺もさ、ちょっと厚手だからと思って、もうちょっとなんかね、薄手だからと思ってもうちょっと後にしようと思っていたパーカーとかそういうの全くこう着れなくてね、おやおやって思ってね、皆さんありがとうございましたということでね、以上ナオズンのコーナーでございました。さてということでね、ここで一曲お届けしようかなと思うんですけどもね、今週はですねおはがきでいただいておりますね、秋田市のゆみですかね、こちらはですね、湿原の鼓動がわだちに見えたのでブックレットのわだち跡の石道もそんなイメージに見えます、合言葉と合言葉、青い空で見つけた遊園地のフレーズが好きな歌です。綺麗なね、これは小川敦さんかな、ね、ホームページとかね、僕思わずインスタフォローしてしまいましたけども、綺麗な写真のね絵描き添付ありがとうございます。そしてですね、他にはですね、神奈川県のピーターパンダですね、お花見キャス、これがお花見の妖精さんの話ですよね、そして再配信まで本当にありがとうございました、何回見ても楽しいリクエストわだちあとでねいただいておりますということでお届けしましょう、アルバム二自由色遊びより高橋なずみわだちあと。流れる雲を見つめ泣いてたずっとさ、忘れられない日々を確かめてみる、諦めてみる、やっとできたこと、何のあてもなく訪れた場所、合言葉を交わしてた、そんなんでもない時間の中でも満たされていた、手放しで遊ぶここならどうかな、青い空で見つけた遊園地、わだちがほら僕を誘うよ。お送りしてきました高橋直澄のトラブルメーカー、いかがだったでしょうか。ですね、これからの季節はですね、N クロスのスタートコレクション、すごくぴったりな季節になってきますんでね、さらりとした着心地もよくって、暑くても寒くてもとってもいい感じで着られると思いますんで、ぜひですね手に取っていただきたいと思います。気になった方はホームページ見てくださいね。さあということで、番組では普通のトラメ、番組の感想、リクエスト、メール、ハガキでどしどしお待ちしております。今後のジュージュージューシーズのお題は、これが好き、その中でもこれっていうですね、私はですね、マラソンで走って汗かいてる時も気持ちいいんですけど、終わった後にその背中に入れてたタオルとかをシュッて抜く、あれタオルに穴開けるやつあるじゃん、あれシュッて抜いた瞬間が好き、ね、そういうことでございます、お待ちしてますね。お便りメールの宛先です。ギフちゃんは郵便番号 500-8588 ギフちゃん、メールアドレスはトレメカアットマーク zf-web.com、東海ラジオは郵便番号 461-8503 東海ラジオ、メールアドレスはトラメカアットマーク都会レイディオ .co.jp、 東北放送は郵便番号 980-8668 東北放送、メールアドレスはトラメカアットマーク 1260.jp、 高橋直澄のトラブルメーカー、それぞれの係までお待ちしております。メールの方は懸命にコーナー名を書いて送っていただきたいと思います。番組ホームページは高橋直澄オフィシャルウェブサイトのトップページにリンクが貼ってありますので、よろしくお願いしますね。ということで、お時間が来ました。お出かけする方は気をつけて行ってきてくださいね。30分のお相手は僕高橋直澄でした。また来週もここで元気にお会いしましょう。それでは今夜はおやすみ、せのまたね。目を閉じれば見えるよ、初めて出会ったあの場所が、言葉より伝わるもの感じてた。どでかい
だけなら何の恥も Let it go, let it go, let it go Over the rainbow。高橋のおずみニューアルバム虹ゆういる遊び5月29日いよいよ発売。嬉しい予約特典ついてます。高橋のおずみオリジナルブランド N クロス、ただいまサードコレクションが N クロスベースショップにて発売中。ありそうでなかなか出会えない、こんなのが欲しかったをコンセプトに、何気ない毎日がハッピーになるおしゃれをあなたの元へ届けます。 N クロス。